スープを使ってて、美味しいです。あ、そう、うん。台湾ラーメンってなんか違うんですか？台湾ラーメンは辛いやつですね。ちょっと辛い、うん。台湾に行ってもないのが名古屋にしかない。なんで台湾ラーメンにないですけど。名古屋で店を出して、はい、台湾出身の料理人が多分編み出したので。トルコライス的な。確かに。確かに、うん。トルコアイスはあるけど、うん、トルコライスじゃない。消費量は実は少なくて、なんかそれってあの味噌に含まれないらしいんです、そのチューブに。え、そうなんですか。何に含まれるんですか。調味料ですか。調味料的な。調味料に。平松先生ご自宅はあれですか、味付けは結構あるんですか。なんかうちの妻の料理は、あのわざとなんか素材よく言うと素材の味を生かして、悪く言うと味付けをサボって塩味がないみたいな回転してみるみたいな、なんかやったらしくて、周りの母親が悲鳴が上がって無事に、あ、一応無事だったらしいです。じゃないここにいれば、そうですよね。平和になってきましたけど、はい、当時はやっぱりね、はい、あのだいぶ気が立ってたな、あの奥さんが、うん、やっぱりちょっと大変に、あの出産後のダメージってかなりそのあのやっぱり激しいらしいんです。そうらしいですよね、うん、そこで動かない、はい、なんかあの奥さんがなんかそういうのになるのってあんまり想像できないですね。でもあの1ヶ月後にはもう、はい、あの子供をあの抱いていろんな友達のところに行ってましたけど、すごすぎる。こちらでいいですか。はい、はい。